行きます。コンビニ勤めももうそろそろ長いな。指折り数えてみりゃどこもないな。バカで足りない自分をぶち壊せないまま、固くなままで来た。戻れなくなってた居酒屋、カラオケ用語と遊び回ってた。あの頃とそんなには変われてないような、週末のマンネリなこの倦怠感を冗談一つ言ってさ、ほら今日も精一杯同じ檻の中、星のかけらを分け与えられながら、まだ見栄を張り合ってる。俺らの時代はそんなに昔のことじゃない。俺ん家に今度おいでよ、片付けておくよ。自分に甘えたまま拗ねたままではいけない、途中で投げるなよ。出し抜かれて裏切られてこきつかれて出がなしになっても、俺はゲームを降りないぞ、楽しんでやるのさ。俺は自分が好きだよ、たまに出すけどな。今じゃあの街もすっかり変わって、戸惑いながら行くあてもないね。ああ嫌だな。なあ今じゃ俺たちもすっかり変わって、自分一人だけじゃいけしないよ。さあ立てるだろう、まだいけるだろう、ほらやれるだろう。肩を